税金が高すぎるよって怒られたところで、どうしよう、とりあえず10%にしようか。はい、それではゲームをやっていきますよ。テロップを直すね。現在、人口1万人。括弧123、3時間ね。これがどうなのかね。3時間経過で1万人。純粋に10倍するのであれば30時間かかるので、無理という計算になってしまいます。はい、それではやっていきますよ。飴を舐めながらやっていきます。何をしようとしていましたっけ？あ、電力不足？市長、現実を考えてくれ、だって。ごめん。ダメなの？発電所の追加なんてするな。この発電所を拡張するだけでいい。簡単だ。速度を延長して、タービンを増やせばいい。なるほど。やってみようではないか。タービンね。24個も設置できるよ。5.1メガワット？安い方でいい？安い方にするよ。こういうことか。あ、全然足りてないね。何個ぐらい作ればいいの？うん。あ、黄色だ。もう一個作ればいけるね。あ、お金がどんどんなくなる。どん。はい、緑になったね。はい、これで大丈夫。水は流れている、問題ない。はい。なんか工場をもっと作っていいって言ってたような。うん、電気は大丈夫ね。家を改築しようかな、だって。それも僕がやるの？あ、違うね。学校どうやって作るんだっけ？何するんだっけ？何したらいいの？忘れちゃった。工業地区を作るんだっけ？なんかあれだね。周りの街も勝手に発展していくのかと思ったら、多分これも僕がやらなきゃダメなんだ。市長募集だもん。それってどうなるの？とりあえずもうここしかやらないよ、今は。ちょっと音小さいね、静かな時は。そうだ。そしたら、この大きい道路を建てようか。
まずは中密度の大通り。大通りどの辺にしよう。この真ん中をズバーっと行ってみる？ズバーっと行って、海沿いにもズバーっと。でも工場地帯にはいらないかな。この辺りからにしようか。まず街路ね。なんでこんな変な建物があるからか。どうしようかな。これと接続できるの？あ、できるね。高いな、大きい道路は。ゆういちいさんやってるね。ブルーさん、街を2つも抱えるのか。将来的にはそうなるのかな。ゆういちいさんやってるよ。完全に初見でね。むずいよ。やることいっぱいありすぎ。はるちゃんさん、配信頑張ってくださいね。ありがとう。はるちゃんさん、応援に来てくださってありがとう。今ね、3時間で9000人ね。10万人になるにはあと10倍。持つのかはわからない。ん？持つ？時間が足りるのかはわからない。ていうか、お金全然ない。時間あたりね。毎月6万か。もうちょっと借金する？迷うな。とりあえず、この大通りを引いたから、ここをね、住宅地にしようね。そしたら、密度の高い住宅ができるかもしれない。で、公園もね、作ろう。所得の高い人に来てもらう公園ね。所得マップ？地価マップ？これか。この辺が固まってるんだよな。じゃああれか。この辺も、住宅地にしますね。ここなんだっけ？市役所か。もうこの辺も全部住宅にしよう、とりあえず一旦。緑のとこは住宅。青が商業。黄色が工業ね。公園か。いいや、とりあえずまずは、この大通り沿いに家を建ててもらおう。で、工場をもうちょっと増やしてみたいなことを言ってたので、失業の危機だって、労働者の数が求人数を上回っています。どういうこと？
工業地区か商業地区を使って職場を増やしましょう。ああ、やっぱり。道路建てるのもお金いるんだよ。もうなんか変な感じになる。どうしよう、こっちにしようか。このな、なんか平行にならないんですよね。めるるん理系だからプレイは安心ですね。そう？こういうの理系的な思考なのかな？お金が全然ないよ。やばい、中途半端な道路を作っちゃった。もうこの辺は全部工業地域にするよ。呼んでる？何これ？瓦礫を取り壊して、あ、これ燃えちゃったんだ。はい、じゃあ取り壊すよ。ないみたいだね、今のところは。そしたら特に何もないの、要望は。要望を言ってもいいんだよ。役所どこだ？これか。あ、なんか言ってるよ。犯罪者を逮捕しよう。どうしたらいいの？それ。それ僕の仕事じゃないよね。ん？人々が電力がないと抗議をしています。どういうこと？また、いるの？いっぱいいるよ、人。抗議デモ中だって。え、どうしたらいいの、どうしたらいいの。でっかい市役所だな、しかし。プルさん、消防署のせいや。電力がないの？でもさっき作ったよ。増設したよ。風力発電。もっと増やす？あ、違うわ。今止まってるんだった。しまった。動かせばいいんだ。忘れてた。時間が止まったままだった。これで動くことによって電力が行くから。おお、だからお金も増えなかったんだ。あ、ほら、いなくなった。ね、よかったよかった。初歩的なミス。ね、だからそういうこともありえます。ていうかこれどんどんさ、建物建っていったらパソコン重くならない？うん、ちょっとあれを起動しておくね。
タスクマネージャーね。急にパソコン落ちちゃうとまずいので、市長の家建設の情報が認められました。僕の家建てれるって、海沿いに建てたい。ダメ？お、なんか言ってるよ。小都市の格付けになった。ベッドタウンの格付けになるには最低1万5千人が必要だ。やってみるか？もちろんやるよ。人口1万5千人で目標。よしよし。市長の家は市役所の近くがいいよね。だって市役所に通ってるんだもんね。あ、これを建てたら地価を上昇させます、だって。ほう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 。いいねいいね。じゃあ、この大きい道路をまず広げて、大通りね。通りを広げて、ね、ここ通りね、こうで回路ね。回路でつなぐ。あ、またお金ないって。お金が足りないよ。ゆういちいさん、犯罪を減らすには警察署の他に学校の充実度も影響。なるほど、ありがとう。ちゃんと勉強してね。道徳的なことを学ぶってことかな。なんかここいっぱいない人。わわわわわ。どんどん動いてる。学校か。それもなんか言われたね。今小学校しかないから。そうか。ちょっと待って、とりあえず、ここつなぐよ。あ、こっちつなごうか。こうね。で、市長の家を、あ、無料で建てれるんだって。市長の家を建てることで、何度だっけ、なんとか度が上がるから、まあ地下が上がるんだね。土地の値段ね。それだったらこの辺に建てて、この周りの土地をあげよう。こっちの方がいいかな。こっちでいいか。ドン。できたよ、僕の家。もうみんな喜んでるよ。新しい家に歓迎するよ、市長。この地へようこそ。市民がみんな近所に住みたがるようになるよ。卵は借りられるからな。どういうこと？卵借りに来るの？この調子で行けば市長の屋敷へ引っ越せるかもしれない。みんなここに住みたくなるんだって。この周辺にね。よし。ここ僕の家だったら、ん？ここでもなんか言ってる。治療を待つシムでいっぱいだ。もっと病室が必要。わかったよ。
あ、高い。1万2000もする。じゃあ、もっと。お金が貯まったらやるね。病院。学校って、そうだ、学校ね。学校は、図書館が建てれるよ。高校はまだだね。あ、教育局にしなきゃダメなんだ。今、財務局にしてるからな。変えれるのかな？ダメか、高いもんな。教育局にすりゃよかった。まあいいか。とりあえずこのまま行こう。スクールバスがない？あ、なるほど。学校にスクールバスを作ればいいって。え、やばい。建てれるとこないよ。あ、建てれる。ここか。ここに建てれるわ。ほい。あ、ここね。バス。よし、これで。これで教育的なことは大丈夫かな。学校はここにしかありません。バス停留所今建てたよ。あ、違うわ。遠くのバス停の方だ。こっちの方の。これの影響ってどこまであるの？あ、教育を受けたかどうかは、これを見ればいいんだね。行き渡れば犯罪は劇的に減り、パトカーも忘れずに。警察署は建てたよ。ちょっとお茶を飲むね。大丈夫かな。トロさん、みんな卵借りたいんやな。そこ？そうだ、しじみの味噌汁を飲めばいいんだ。あら、ね、喉が。あ、これね、停留所。この辺までが停留所なのかな？停留所じゃなくて範囲ね。この端っこの方に作っとこうか、一個ね。そうしよう。うん、みんな喜んでる、この辺の人。大丈夫かな？白川雪乃の白、雪
以上より50カウント献上。ありがとうございます。白雪城ね。心の支え、白川雪乃。はい、また僕も応援に来ますね。あ、更新が可能です。更新が可能です。モカペンギンさん、星ありがとう。クォーター KK さんも星ありがとう。カメちゃんさん、星ありがとう。はい、それでは。今ね、1万2000人になりました。やっぱり多分、後半になれば、あっという間に行くんだね。さっき9000で、あ、そうだ、時間止めとかなきゃ。危ない。はい。こんな感じね。だいぶ人口は増えてきた。料金所が一番収入が多い。料金所って何？高速道路の料金所ってことかな。あとは地道にミッション。意外にミッション出ないんですよね。人が増えてきたら出るのかな。なるほど、ありがとう、ゆういちさん。それでは一旦ちょっと更新しますね。ルームの更新を行います。で、更新したらまたすぐにね、ゲームやっていきますので、もし今ルームにいらっしゃる方いたら、そのまましばらくお待ちいただくか、また、部屋に入り直してもらったら、部屋に入り直していただけたら嬉しいです。それでは一度ルームを更新いたします。ご迷惑をおかけしますが、少々お待ちください。それではまたお会いしましょう。